さあ、三森でございます。伊豆市修善寺からやってきた伊豆を愛するバスシンガー三森が今年も全国花火大会にやってまいりました。今回は伊豆でいろいろな意味で最強と呼ばれている若手スラップベーシストミスター遠藤をゲストに迎え、パワーアップしたミモリーサウンドをお聞きください。名物シンガーミモリーです。どうも、こんにちは、ミモリーです。今年もなんとなく来てしまいました。なんとなくです。別にことただこれに出るぞっていう気持ちはなかったんですが、せっかくお声をいただいたんでまた出ることになりました。で、今年ちょっと一人じゃ寂しいんで、 うち実はこれと別に3人組でザップっていうハードロックバンドやってるんですよ。ちょっとこのキャラと違うんですが、そこのベースやってる遠藤くんというちょっと若手ですごいベーシストがいるんで、ちょっと今日は彼にお手伝いしてもらいます。ほとんど彼今日もうベースソロバリバリやってもらいますんで、私はおまけです。彼がメインですので。ということで、じゃあ曲を早速始めたいと思います。最初は、私修善寺に住んでますので、修善寺を、修善寺の街の曲で修善寺ストリートという曲です。じゃあちょっとお待ちください。バスに揺られて
橋の先が僕の街さ、新しい駅前の姿に君はここを好きと言った。愛してる愛してる、君と暮らそうこの街で。愛してる愛してる、ここは自然にずっとりと。愛してる愛してる、愛してる愛してる、ここは自然にずっとりと。どうもありがとうございました。